ショベルハンドの購入の動機をねちょっと教えていただきたいんですけど。やっぱりね、こういうものを片付けたいというのと、はい、あと今回被災っていうはい、大変だったですよね。藁の片付けとか、こ
こやりたいなと思って。ああ、はい。これついただけでだいぶ、いや、全然違いました。うん、これも重いんだけど、こああ、そうですよね。う後ろも木倒れちゃって、ああ、向こうが。まだ片付かってないんですよ。ああ、じゃあ、こう丸太に切ったやつを。重くて持てなくて、ちっうん。ちゃいのを持ってるんですけど、あー太いんですネットの。うんうんうん。そんなのも片付けたいなと思って。ああ、まあ、ぜひ便利に使ってください。はいよろしくお願いします。はい。